It's such a great honor to be here, to join you all to talk about independent media. I also want to thank Makiko Nakano of Democracy Now! In Japan, my colleague Dennis Moynihan, who just stood up, who works with me at Democracy Now! And is co-author of our last two books, the latest, Silenced Majority and Breaking the Sound Barrier, and Sophia University, who invited me to come and speak. How many of you know Democracy Now!? Listen to or watch or read Democracy Now!? Well, it's fantastic to see that, and I hope you all tell your friends and your foes to tune in, because it is a program that encourages debate. I originally began at Pacifica Radio. Pacifica was founded in 1949 in Berkeley, California, by a war resister, a conscientious objector named Lou Hill. When he came out of the detention camps, he said, there has to be a media outlet that is not run by corporations that profit from war, but run by journalists and artists. As George Gerbner, dean of journalism at University of Pennsylvania, founder of the Cultural Environment Movement, said, not run by corporations that have nothing to tell and everything to sell that are raising our children today. And so Pacifica was born. First station KPFA in Berkeley, 49. In 1959, KPFK in Los Angeles. My station in New York in 1960, WBAI. Station in Washington. And in 1970, a station in Houston, Texas called KPFT. In the Petro Metro. That's Houston. Oil country. Now, that station is very interesting because in its first months of operation, KPFT is the only radio station to be blown up. It was the Ku Klux Klan strapped dynamite to the base of the transmitter and blew it to smithereens. Now, the silver lining was it's not as if Pacifica had money for advertising. It certainly blew it into the consciousness of the potential listening audience of the people of Houston. And when they got back on their feet, the Klan blew it up again. They strapped dynamite to the base of the transmitter. I can't remember if it was the Grand Dragon or the Exalted Cyclops. Those are the titles of the leaders of the KKK, the Grand Wizard. But he said it was his proudest act. I think that's because he understood how dangerous independent media is. Dangerous because it allows people to speak for themselves. And when you hear someone speaking from their own experience, whether it's a Palestinian child or an Israeli grandmother, whether it is Habakasha from Hiroshima, or a U.S. soldier who comes home from war psychologically or physically wounded, not to mention those who he or she may wound. To hear those voices, there is nothing more powerful than to hear someone speaking for themselves. I really do think the media can be the greatest force for peace on earth. Instead, it's wielded as a weapon of war, and that has to change. What we get on the networks in the United States is this small circle of pundits who know so little about so much, explaining the world to us and getting it so wrong. No, we have to go into the communities of our countries and hear from those that are hailed as experts on the different issues, not the media-appointed heroes or leaders, but those that people turn to in their own communities to hear their voices. And for those who are struggling, to tell their stories until they can tell their own. Now, I think the embedding process has brought the media to an all-time low. Now, I don't know how many of you know that term. It's very big in the United States. You know, it was invented by the Pentagon, the whole idea of embedding reporters in the front lines of troops, like in Iraq and Afghanistan. Now, I'm not saying these reporters aren't brave. They are. But what are you going to get from that perspective? You get reporting from the trigger end. We need reporting from the target end as well. What does it feel like to be in an Iraqi hospital in an Afghan community?
What about embedding reporters in the peace movement around the world to understand the full effects of war? The media has failed us miserably. I mean, just look at the U.S. coverage of the Iraq War. I'm going to give a quick example. 6 weeks before the invasion of Iraq in February 2003, that's when Colin Powell, the Secretary of State, gave his push for war at the United Nations, which a speech that was the nail in the coffin for so many, because he had been hesitant about war. And when he said that the evidence is in on weapons of mass destruction, it convinced many people. So a media watch group called FAIR, Fairness and Accuracy in Reporting, did a study of the 2 weeks around Powell's push for war. Now, this is a critical time. It's 6 weeks before the U.S. invades, and it's the time when the media is, as Noam Chomsky says, manufacturing consent for war. Now, half the population was opposed to war, and so they looked at the 2 weeks around Powell's address. On the four major nightly newscasts, public television and commercial television, there were 393 interviews done around war. Guess how many were with anti-war leaders? This time when about half the population is opposed to war. 393 interviews. Three of almost 400. That is no longer a mainstream media. That's an extreme media beating the drums for war, which is why we have to take the media back. I really do think that those who are concerned about war and peace, those who are concerned about the growing inequality between rich and poor, certainly it's the worst it's ever been in the United States, and it's growing around the world. Those who are concerned about climate change, about global warming, which doesn't just mean the weather gets hotter, and the conservatives in the United States are all mocking the idea of global warming because they say, you know, it's 0 degrees and -50, we talk about Fahrenheit, all these crazy folks who talk about climate change, you know. How cold will it have to be for them to understand global warming isn't happening, they say. Of course, it's the opposite. It's about climate disruption, the irregularity in climate that has changed so dramatically as the Earth heats out. But those who are concerned about war inequality, about climate change, about the state of the planet, are not a fringe minority, not even a silent majority, but the silenced majority, silenced by the corporate media, which is why we have to take it back. And you notice I call it the corporate media. Because I don't think the mainstream media is mainstream. Just look at the example of beating the drums for war in Iraq, where half the population was opposed, but you heard so few of those voices. There might be some similarity in the Japanese press now when it comes to the anti-nuclear movement. Those voices who went the other night to cover the protests in front of the social residents of the prime minister. A couple hundred people were there, very animated.
要求しなきゃいけないということです。アメリカにおきましては憲法では唯一その言論の自由、その我々 の、その職業というのは守られているわけでございます。ジャーナリズムといいますのはやはりその民主主義的国家社会に不可欠なものでございます。自由なバランスが取れたメディアということでございますが、私は昨日広島を訪れることができたわけです。私は広島についてもう長年いろんな記事を書いてきたわけでございましたが、最初の3つの本は私の兄と一緒に書いたわけでございます。最初の本は Exception to the Rulers、 直訳いたしますとその支配者に対する例外ということでございます。一番主張したいことはそういうことでございます。今はメディアがどんどん発達するわけでございますが、やはりハイデフのテレビ、そのデジタルテレビとかいろいろ進んでいるわけでございます。しかしながら内容を見ますとほとんど雑音しか来ないというふうに、スタティックしか来ないというふうに思います。つまり本当はやはり多くのその権力者支配者が居心地悪くなるようないろんな意見とかがいろんな議論というのがメディアを通して展開されなきゃいけないというふうに考えています。メディアが国家を批判する、国家をきちんと分析するようなメディアが必要であるというふうに考えています。そういうものによって我々は救われるわけでございます。その先ほど の、 その従軍記者ということでございますが、つまりその軍隊の中に記者が埋め込まれるということでございますが、これはまあイラクの話をさせていただいたんでございますが、もっともっとその歴史が大阪にありますと、広島の時におきましてもこういうような記者があるでございます。先ほどの本の中に一つの章があるでございますが、これは広島その原爆の取材についてということでございます。アリア・フェストンという方が言ったことなんでございます。これ引用してるんでございます。政府は嘘をつく、彼が有名な、まあ、言ったことなんでございます。特に戦争においてはそうです。しかしこのような偽りというのは命を奪ってしまいます。大量破壊兵器の、つい最近の本当に関しまして多くの命を奪ってしまいました。独立系のこのメディアが生まれた時ですが、バーチェット広島へと足を運びました。しかし問題というのはマッカーサー現世か、日本は、メディアから立ち入り禁止というふうに発表いたしました。しかし長崎広島におきまして原爆投下されたとしても、しかしながら、西洋から の、 その記者を受け入れることはなかった。そして民主軍艦化において記者が登場しただけです。しかしバーチェットはその中で自ら足を踏み入れることになりました。自らの目を持ってこの原爆がどのようなこの大惨事をもたらしたのかということを理解することに努めました。ということで30時間その列車に乗って、そして広島へと向かうわけです。マッカーサーの元帥のこの指示というものを彼は守ることがなかったんです。そして足を踏み入れて広島というのはかつてないこの情景がここで繰り広げました。5万3000人の人口というのはここで抹消されて、そして建物というものは一つも建っていなかった。人々はその影しかその建物の壁に残っていなかった。そして人々の体からは肉がただれて、そしてぶら下がっていた。そして人々の頭からは髪の毛が抜けていた。こういう状況を彼は描いています。そして彼のタイプライターを膝に持って、そしてこれを書き上げたんです。そして原爆投下におりまして、この2つの都市というのは地図の上から抹消されていた。そして人々はその原爆投下からの地もこの原爆病とからは表現しますが、この苦しみ続けてきた。そして今日に至ってこの苦しみというのは続く。決して広島というのは爆撃を受けたような街には見られない。まずは巨大のこのブルドーザーがこの街を抹消して潰してしまったというような、そういうふうに条件しております。なるべく中立な立場で、そして感情を入れず私は報道を試みると彼はそう書いています。この原爆病というのは1949年9月ロンドンデイリーエクスプレスに掲載されました。これが掲載された日ですが、
世界から進撃が走ります。そして試験場におきましては、最もこの4年間のこの戦争というものをの歴史にも閉じるものでありますが、しかしながら写真そのものが描くよりもその惨劇というものは広がっているというふうに彼は語っています。これはアメリカの政府にとってはこれは経産会でした。マッカーサー元帥というのはこの原爆が投下されてきたその町に対するその記者の立ち入りというのを禁止しました。しかしジョージ・ウェラーがシカゴデイリーニュース長崎へと足を入れます。そして25,000語の文章を書き上げます。そしてその時ですがその放射能病というようなその表現さえなかった。仕方がありましてからが何らかのその謎の病気というふうに彼は表現します。しかし彼が書き上げたこの記事というのは決して掲載されることはありませんでした。何ですならこの検問家 の, その目に留まったからであります。そしてアメリカの当局ですから対応の方法、ベッチ・ダーチェット の, この彼に人を雇い、そして襲い、そして入院させ、そしてその間ですが彼ら の, そのカメラとそれから記事すべてが消えることになりました。何よりも日本のプロパガンダから彼はその影響を受けているとアメリカ当局はそういうふうに表現しております。そしてアメリカ軍ですがニューメキシコへと記者を そもそも その試験場へと招いて、そしてこういう放射能の問題というものはないということを証明しようとしたんです。例えばウィリアム・ローレンス、これプリッツァー賞を受賞したニューヨーク・タイムズの記者です。これ彼こそがアメリカに来ます筆頭 の, そのサイエンスレポーターです。ローレンスは全くその期待に応えてきたわけでございます。東京からもいろんなレポートが出てきているわけでございますが、これは全くその事実に異なる、に反するというふうに言っているわけでございます。非常に不思議なことでございますが、当時、その記者、他の記者の一人が、その実際にその原爆の実験があったところの間のところに立って写真を撮ってもらったのでございますが、数年後彼はやはり白血病でなかったわけでございます。きちんとその政府の方からその賠償金というのが出たわけでございます。これは本当に余談でございます。彼がそのローレンス氏が書いた記事なのでございますが、彼はその10の記事をニューヨークタイムズに書いてもらございます。東京で今描写されるような報告があるようなその不思議なその放射線に関する病気のようなは存在しないというふうに書いたわけでございます。そして最終的にその記事によって彼はプリッツァー賞まで受賞されたわけでございます。ここで絶対皆さんにご知っていただきたいことなんでございます。彼は実際には陸軍省からもお金をもらってたわけでございます。いろんなその文章報告書を書くためにこちらの書くために実際にその書いてるわけでございます。そしてあるいはその原爆の難しいその内容を一般の人が分かるようにその文章化してもらいたいということで、彼もそういうような記事を書いて、あるいは文章を書いてちゃんとその報酬をいただいたわけでございます。そしてちゃんとした記者としてこういうプリッツァー賞を受賞したわけでございます。私はコロンビアジャーナリズム校の方で大学のジャーナリズム部門におきましては講義を行っているわけでございますが、やはりそのプリッツァーその委員会の方にこういうような受賞は間違ってるんじゃないか、これは剥奪すべきではないかというふうに申し出ているわけでございます。やはり国家 の, その代弁するのが記者の仕事ではなく、国家が何しているかということをその記者がきちんと調べなくてはいけないかと考えております。私は数時間前にあの京都から来たわけでございます。皆様ご存知だと思うんでございますが、戦時中そのいろんな空襲が予定されていたときに、いろんなその標的になるような都市というのが当時の陸軍長官であったシティムソンにその都市のリストを渡されたわけです。でも彼はその京都というのを見まして、これは絶対空爆してはいけないというふうに決めたんでございます。なぜならば彼はその新婚旅行のときに京都を訪れたことがあって、これは素晴らしい都市だというふうに
考えたわけでございます。まあ、これはいい話なんでございますが、しかしながらこれはその広島の方たちにとって非常に気の毒な話でございます。なぜならば、新婚旅行にスティムソン夫婦が広島に行ってたら、もしかしたら広島に、行かなかったかもしれません。つまり、スティムソンさんは、実際にその京都を分かったわけでございます。人間の目で見たわけでございます。そういう意味ではやっぱりメディアというのは大きな役割を果たすことができるわけでございます。我々がメディアを通しまして、我々はそのお話を通しまして、いろんな人たちの声を通しまして、一般の人たち、他の人たちにこういう人たちがいる、こういう文化がある、ということを伝えられるわけでございます。そうやってお互いを理解できるようになりましたら、なかなかお互いを攻撃する、爆撃するということはできないんじゃないかというふうに考えております。だからこそメディアというのは平和と戦争、生と死、こういうようなものをきちんと、その民主主義国家の中でメディアは取り入れなきゃいけないというふうに思っております。これが一番我々の責務でございます。このように、まあ、長い話をさせていただいたのでございます。これから Q&A に移りたいと思うのでございます。一番最後に一言申し上げたいと思います。東ティモールについてちょっとお話をしたいと思います。これもやっぱりプレスの方たちにとって重要なメッセージではないかと思います。あと福島についてちょっと、コメントしたいのでございます。これは非常に意義深いお話ではないかと思います。日本に目を今向けますと、日本は一つの、悪い例になっていると思います。新しいその原子力の夜明けの悪い例になっていると思います。もともとその原爆というような悲劇があったわけでございますが、この福島のお話におきましても、やっぱり実際に、やはりその悲劇、最もその、犠牲になった方たちの、声を取り上げなきゃいけないと思います。昨日86歳 の, その被爆者の話も聞いたわけでございます。記念館に、平和記念館に入る前に彼が、ちょっと入る前にちょっと待ってくださいというふうに言われて、なんか見るべきじゃないですかって聞いたんですけれど、でもその被爆者は中に入る前に、ここに一回ここにちょっと立ってもらいたいと思います。なぜならばここに瓦礫があるけれど、これは実際に昔あった家の跡なんですよ。ここに実際に人間が生の人間がここに住んでたんだよということを理解してもらいたい。これは歴史の話とか抽象的なことではないんです。実際に人がここに住んでた、ここにそこの人たちが使ってた食器の、が残ってるんだということを話したんです。非常に感動したものでございます。また東ティモールについてでは、最後にちょっと触れたいと思います。アメリカにおきましては、東ティモールと切っても切り離せない関係にはありますが、しかし、情報というのは周知されていません。島国であり、数百年にわたってポルトガルの植民地であったわけですが、1974年に撤退して、そして75年にインドネシアが侵攻します。75年の12月、フォード、そしてキッシンジャー、当時長官ですが、ジャカルタでスハルト大統領に対して、この承認したんです。スハルトはこの非常にこれを重要視しております。なぜならばアメリカから の, その支援というものを切り離すことはできなかった。従いまして長官から の, その承認を求めたんです。承認を求めた上で二国間関係というのは維持されました。そしてその後にこのマルコスへと会うわけですが、これは空から、そして陸から、地から侵攻することになります。1975年のその当時です。そして 70% 武器はアメリカから支出されております。その財源と、それからトレーニングにおきましても、これはアメリカから得ています。国は閉鎖されました。そしてインドのオンネシアの軍部から大殺戮がここから展開されます。20世紀の最大規模の大殺戮であります。それから17年アメリカのメディアと、それからいわゆるコーポレートメディアとナイトリーニュースですが、東ティモールは報道されることがありませんでした。特に20世紀の後半におきます、非常に重篤な大惨害であったにもかかわらずです。そしてポーパットですが、アメリカの敵国であり、従いましてメディアは常にこれを追及した。もちろん追及するということは重要だったんですが、しかし一方でインドネシアにおきましても同じような対応がなかったんです。インドネシアの大統領はアメリカの同盟であります。従いまして、アメリカの大統領、そして長官において、
東ティモールへのインドネシアの侵攻に関する言及はありませんでした。そしてそれから17年間、インドネシアの軍部が人口の3分の1、およそ20万人を殺戮しております。カンボジアよりもその数字、規模は大きいです。私、1990年と91年、私は同僚と、ミルさんと行きました。そして10月の時です。そしてそのディリに行きます。ディリといえば首都です。オーストラリアから300マイル離れたところです。そこで教会を訪れたんです。そして女たちはそこで叫び悲しんでいました。そして陸軍がこの包囲して、サブショゴメズさんのちょうどこれ追悼ミサが行われていたんですが、その際に銃を人々に向けることになりました。そしてその後ですが、ここでのその英雄というのが後東ティモールの首相となります。当時ですが、このミサが行われております。これは91年の10月です。人々はフリーサインを抱えて、そしてビバインディペンデンス、ビバセバスチャンゴメスというふうに唱えていたんです。その人物を直接知っている方はほとんどいなかったんですが、しかしそこで唯一残っているその建物がここで奪われることになりました。教会のみが残っていたんです。それこそが人々にとって唯一残っている労災というような、そういう象徴的な建物でした。この集合、そして表現の自由というのは守られていなかった。しかしながら、その教会が唯一人々を集うことは許されていたんです。そして国連からもその調査団が入ってくることになっていた、ちょうどその当時です。しかし我々知るところになりました。ポルトガルのこの派遣団が撤回したということ、それはやはりアメリカが仲介することによって彼らは来ることがなかったんです。そして2週間後ですが、人々が悲しみ暮れていた。非常に多くの人々が教会に集まっていたんです。学校にも行かず、なぜならば教会に庇護を求めていたんです。そして彼らはその命をかけて、そして彼らは発言をしたかった。なぜならば国連の調査団が来るということをしていた方です。でも結局は来なかった。そして10月のこのある日の朝、インドネシアのこの軍はどのようにしてこの迎え入れようとしていたのか、こういうことが我々の耳に伝わりました。もしも調査団に接触をすれば命を奪われると、つまり7世代後まで命は奪われるということで脅かされました。そしてセバスチャン・ゴメスが亡くなった2週間後です。2週間後にこの追悼ミサを行うことになりました。非常に多くの人々はカトリック教会へと集い、ですから中から人々はこぼれて、そして外にもこぼれ出ていたんです。数千人がいました。子どもたちは制服を着て、そしてベッドシーツを破ったこのバナーを持って、そして行進したんです。ディリンの街です。そして女子も一方を持って、そして古い伝統的な衣装を身にまとった老婆が、そのもう一つの橋を持って、なぜインドネシアの軍部は我々の教会に攻撃したのか、そしてこのような大殺戮をやめるように国連の部隊に対して、そして調査団に対してもっと訴えたんです。いろいろな基地があり、そしてホテルではティモールの人々が拘束されていた。そして人々が自殺された、そういうところを経て、そしてすみません、非常に早口になってまいりますけれども、しかし時間の制約がありますので話の方を続けさせていただきます。そういう場所箇所を通って、そして行進したんです。そして我々墓地の集まっている人々に尋ねました。なぜ抗議をしているのか、なぜ命を犠牲にしてまで。そして答えは、私の母のために、そして兄弟のために、そして村人のためにという言葉が書いてまいりました。そしてそれから行進が始まって、そして制服を見取った軍人が M16、 これは銃口、アメリカの方から支給された銃口を銃を手にして、そしてそれを向けたんです。このような形で大殺戮というのは繰り返されてきましたが、しかし西洋のメディアのカメラの前で行うことはかつてなかったんです。ですから我々考えたんです。我々が前面に出れば、
これは阻止されるだろうと思ったんです。チモールの人々が西のメディアと話していることが分かれば非常に危険であるということが分かっておりました。ですから私の身元では隠していたんですけれども、ここの場においてはあえてそれを出しました。そしてカメラと出して、そしてマイクロフォンを肩が抱えました。そして我々は最終的には壁に包囲されているところまでたどり着いたんです。そして兵士たちは我々を越えて、そして警告もなく、そして躊躇することもなく、威嚇することもなく、住民に対しまして銃口を放ったんです。私の裏にある小さい子どもがその爆撃を受けて、そして命を落としました。そして兵士たちは私のマイクを握って、そしてこれは必要ないんだ、そして私は倒されました。そして彼のブーツとそれから銃口のこのヘリで私は倒されました。そして私の同僚ナイール氏が私の上に身を倒し、そして私を守ってくれたんです。しかしながら銃を持って彼の頭蓋骨を磨けて、彼らは殴りました。そして12名、そしてそれ多くの兵士が加わり、そして2つのことを言っていました。ポリティックと、それからオーストラリアと。ポリティックというのはこれは政治的だ、我々 の存在というのは政治的な動機によって我々が語っているということは彼らは言っていたんです。しかしそれは我々の仕事です。そしてオーストラリアかと我々に対して尋ねたんです。それがどれだけ危険なのか私は知っていました。オーストラリア出身のこの記者がこの報道をしていることを知っていました。1975年の当時です。バリーボーという場所におりました。そしてこれを聞きつけたその兵士は彼らを集団殺戮しました。そしてロジャー・イースト、1975年のそれで12月のことです。彼はこの放送局から引きずり出したんです。そしてオーストラリア人ということを分かって、兵士たちはチモールの人々と、この人物を殺戮しました。これに対しますとオーストラリア政府から全くその抗議の声は上がりませんでした。なぜならそれ以降ですが、協定がオーストラリアとそれから、インドネシアの間で結ばれたんです。チモールの沖縄の油田の地の共同開発は進めることになりました。この血が流れるところで私はアメリカだということを叫んだんです。私もパスポートを見せながら、ワシントン DC で生まれたよということを叫びながら耐えたわけです。しかしどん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 我々を殴ったりしたわけなんですが、あまりにも言い続けたからやっとその銃を我々の方に向けなくなったわけです。もしかしたらその銃は米国から来ているので、我々も米国から来ているから、まあその共通点があったからかもしれません。でも非常に年取った男が祈るようなその姿勢を通るたびに殴ったわけでございますが、我々は赤十字のその車があったので、その中に入って、その殴られたその老人も一緒に連れて乗せたわけでございます。そしてやっとまたくさんの怪我人が乗ったこの車が病院に着いたのでございます。そしたら病院のスタッフが我々を見て泣き始めたわけでございます。なぜなんでしょうか。それは私とアラン、アメリカ人だけがこうやって怪我された、個人的にどうこうということじゃなくて、世界で最もその権力がある国の代表者でさえこんなに殴られてしまうというのを見て、もう絶望的な気持ちになったのではないかと思います。やはりその米国といいますのは、もちろんやっぱりそうやってその民主主義を潰すために使われているような武器を輸出する国というふうには書いてみるかもしれませんが、しかしながらやっぱりそのチモール人は米国 その人口構成もよく見ているわけでございます。そして民主主義をが非常に大切にされる国でもあるというふうにも分かっているわけでございます。その日270人がその軍に殺されたわけでございます。我々は、とりあえず、隠れたわけでございます。もちろん、我々の写真のほとんどが全部、その取り上げられてしまったのでございますが、何枚か残っておりましたので、そのフィルムの名簿も残ったので、それだけは隠しまして、そして、宗教の、
関係者が隠れているところに行きまして、そしてまあビショップという宗教的なリーダーでございますが、彼にある程度手を落としてもらいまして、そして一つだけの飛行機がこれから離陸するので、それになんとか乗ろうということで、アラーズマホソと非常に広いけど本当にございますが、もしかしたらその軍が我々はもう逃がすというふうに決めたのかもしれません、あるいはそのコミュニケーションがうまくいってなかったかもしれませんが、どっちにしましてもなんとか我々はこの航空機になんとか乗るようになったわけでございます。アランさんは時々も痙攣するような形でございました。こんなに美しい国に生きて喜んでたんでございますが、もう今はもう血だらけで血まみれな体で、その頭をバンテージでくるみながら、とりあえず航空機に乗ってバリ島に行ったわけでございます。そしてその米国などその西洋諸国の方にこういうひどいことがあった、こういうような殺戮 があったということを説明したわけでございます。そしてまた米国の記者会見も受けました。そしてまた米国 その武器が使われたというふうに発表したわけでございます。それによって国連に一刻でも早くその介入してもらうということをお願いしたわけです。そして1979年にやっとその国民投票が行われて、やっと自由を得ることができたわけでございます。しかしながら3年間時間がかかったわけでございます。我々が経験した時がから3年間そのままになってしまったわけでございますが、やっと自由を取ることができたわけでございます。2002年5月20日でございました。我々はやっとその東地方にまたその独立記念日、その国の建国の日に我々がまた広島に入ることができたわけでございます。数十万人が集まって、アナン国連事務総長も来られてございます。そして長年その交流されておりましたその新しい大統領がそのスピーチをしたわけでございます。たくさんの言語で話しまして、その新しいその国の旗国旗を掲げたわけでございます。もうやはり多くの方たちが回りたんですけど、みんなもの涙ぐんだわけでございます。やはりもう長年考えられないようなその代償を払って、やっとやっと自由を得ることができたわけでございます。やはり多くの その世界の国民が自国の政府に何とかしてもらいたい、介入してもらいたい、もう武器を輸出しないこの政府を支援してもらいたくないという声があったからこそ、このような日を迎えることができたのではないかと思います。やはり私は深く感じることでございますが、我々はこういうような一般の国民、運動家、その政府の批判をする人たち、芸術家、こういうような人たちの、その声をどんどん取り上げないといけないというふうに考えています。ご清聴ありがとうございました。